今日は大晦日です。2021年。じゃあ早速食べますね。もう、あ、今日もね、あの恒例の一人パーリータイム、イエーイ。でもね、今年はもうね、作る気力もあのなんかこだわる気力もなかったんで、全部スーパーで買ってきました。だこの筑前煮みたいのがさ、美味しそうだったから、あのこういうのほら作るとめっちゃ手間かかるでしょ。あー、大丈夫、ちゃんと食べるよ。いただきます。今日さ、すごい寒くない？風邪ひかないようにしないとだよね。まあ、今ようやくさ、今日も仕事だったんだけど終えて、あの一区切りっていうか、あ、もうこれで1年終わりだなみたいな。取れね、ようやくそういう気分になってきました。だから今日はね、口臭いもん食うぞ。へいへいって何？え、おろしにんにく、こういうのさ初めて食べんだけど、これ絶対臭いよね。食べて平気かな？絶対臭いよね。食べてみる？一個。これ仕事してる時には絶対食っちゃダメなやつだよな。うん、美味しい。あのスーパーのでね、十分ですよね、マジで。でね、本当はね、いろいろ話したいことがいっぱいあるんだけど、この更新が途絶えていた間に私の生命も途絶えかけましたなんつって元気に生きてます。でもね、最後の最後で、さっきちょっと言ったけど、とんでもねえことが起きて、たった2ヶ月でね、300万を失いました。これを今訴えようかどうしようか考えてるとこだけど、結構ね、あの本当にありがたいことにいろんな人が協力してくれて、うん、自分の気持ちが一番だからさ、あの最初ね、諦めるかなと思ったんだよ。諦めて一からやり直せばいいやって思ったんだけど、でもやっぱね、私の気持ちがね、これなんだろうね、栗？銀なんじゃないよね。うん、栗だわ。私の気持ちが一番大事だなって自分で思ってるんですよ。いつでもね、自分の味方は自分しかいないんですよ。いろんな人が助けてくれるし、うん、ね、救ってくれることもたくさんある。でもね、ずっと昔から思ってるのがね、神も仏もいないんですよ。最終的には一番最後に残る、いろんな人は助けてくれるけど、一番最後に頼れるのは自分だけなんですよ。そして一番可愛いのも自分だから、これをね、自分の気持ちに蓋をして戦わずして諦めるのか、みすみす相手に舐められたまま終わるのかって思った時にね、なんかね、うん、女舐めんじゃねえぞって思ったんです。いつもね、やりたいことは全部やってきたし、うん、どっちかというと本当運も良くてね、叶えられたことばっかだったんだけど、こういうね、人生の壁に
多分第一弾かもしれない。人生の壁にぶち当たることがね、運よく免れてきた私でも起きてしまいました。でもこれはきっと乗り越えられる、そして乗り越えろという何かの合図なんだなと思って、今までいろんな人に助けてもらってぬくぬくとね生きてきた私ですけど、で今回もいろんな人に助けてもらって結局ぬくぬくとね生きてるんだけど、でもここがね一つの、こんなね BBA に片足突っ込んだ私の第一つ目の試練なんだと思って、私はね自分の気が済むまで戦ってみようと思いました。最初はねもう疲れてね、精神的にも金銭的にもさ失うものが多すぎて疲れて、もうやめよう、まあ縁が切れればいいやとかさ、そういう感じで思ってたんだけど、でも私の気持ちの中にねやっぱりバカにしやがってとか舐めやがってみたい なんだ何クソ精神みたいなのが出てきちゃったんだよね。そうで、ほんとね忙しくってほんと死ぬかと思ったんですよ。ぶっ倒れるんじゃないかなと思ったんだけど、でもぶっ倒れることなく今日まで元気に生きてきたので、これは皆さんの力も借りてやってみなさいよっていうことなんだと思って、勝手にねやってみることにします。その報告がねいいか悪いか、この時点ではどっちに転ぶか全く分かんないけど、でも、まあそれでね、もしもっと資金を失うことになっても、あるいは私が勝ったとしても、どっちでもいいやって、自分のほら糧になるじゃない、こういう戦った経験がある、立ち向かってで一つ勉強になるじゃん、そういうなんていうのかな、例えば裁判を起こしたり訴えたり訴えられたりしたことで、人生のさほらなかなか経験しえないことだと思うんですよ、このこういう事案って。今何のことか言ってないからさっぱりって感じだと思うんだけどそうでもね、本当一つ言えるのはね、マジクソジジイしてって思ってんだけど、まあでもこれはね、まああくまで私の今心の声出ちゃったけど、そう戦うべくして出会ったのかなとも思うし、自分が選択してきたことだからね全ては。だから、これは私に対して何か人生のね乗り越えるべき壁なんだと思ってやってみようと思います。まあこれはね報告としてあげられたら嬉しいなと思います。良くも悪くもね、自分が負けても勝ってももっともっと資金を失うことになっても私の気が済めばいいなって思ってるので、やっぱね自分の気持ちに正直に生きた方がいいでしょ人間って。浜崎あゆみの歌でさ、私すっごい好きな歌があって、なんだか忘れちゃったんだけどでもやらぬ悔いならやった悔いの方がいいってよく言うでしょって、そういうね歌詞があるんですよ。その通りで、やらないで後悔することよりやって後悔した方が自分の中ですっきりする、落としどころがつけられるから、私はやってみようと思います。でこれね第一陣ですけど、このあと、いくら丼とお蕎麦と天ぷらを食べていくから、もし取れたらね取ります。じゃあなんかねこんなダークな報告になっちゃって申し訳ないんだけど、でもとりあえず私は元気です。なので皆さんもねあったかくして
休んでくださいね。じゃあねー。